て。で、洗ってキッチンペーパーで拭けばいいですか？いや、ひっくり返すのも嫌な臭いけど、柔らかいね、目が。
切りすぎたまあいいやいいやこれさ、なんかもったいないからさ、チリチリしてくれよ。これ買ってやりすぎたら買ってあ、それいいよ。いやいや。ネギどこそのタッパーにさ、ママ全部セットしてあるの。何ですか？うまいですけど、胡椒が。見てくれ。胡椒効きすぎ？